だが誰も気にはしない。ビッグブラザーは単独では機能しない。何千もの弟が人々の動きを監視、集約してデジタルプロフィールを作り出し、そして瞬時に買われ、売られ、盗まれているのだ。おもちゃは子供を研究し、その習慣をマーケット担当に報告する。電化製品、コンソール、ホームセキュリティシステムは企業に私生活を除く窓を与え、車やモバイル機器の制御はいつでも誰にでも乗っ取られる可能性がある。誰もが自分には関係ないとリスクを過小評価しているが、収集された個人情報はさらに拡散していく。保険会社はアルゴリズムで生活習慣を監視、時には適用を拒否する。医療関係者はがんを治療する価値があるかを判断する。調査結果やニュースフィードは歪められ、投票に影響を与えることで社会的暴動を画策している。今や人々は自分が生み出すデータより価値がない。これが新たな現実。ゴーイングダークにもはや意味はない。自由を脅かす存在に対して立ち上がった者も多い。内部告発者、活動家、そしてハッカーが前線に立ち、監視組織を置いている。彼らもまた脅威なのか、あるいは自由最後の砦となるのか。で、合格？デッドセックへようこそ。したらよ。そしてこの子はジョッシュ、通称ホットソース。あんたがホットソースか。 UI 会館のハックは最高だったよ、マジで。どうも。この変人がレンチ。ちょっと繁栄を。こっちの女好きがホレーション。よろしくな。こっちこそ。これで全員？捕まえるのに時間がかかったな。ブルームの嘘を見ただろ。 CTOS はインフラを管理するだけじゃない。信じられないほど大量の個人データを収集している。ああ、ビッグブラザーとリトルブラザーが一つに集まってる。あ？監視されて密告される。サンキュージョシ。それを正すには？スレッジハンマーと火、いや、火のついたスレッジハンマーだ。あれだけのデータが一箇所にあっちゃ、何でも申請する前に断られそうだ。おめでとうございます。あなたはクレジットカードの審査すらできません。うん、いや、保険もだ。それすら最悪の事態じゃない。全てのデータが政府の手に渡ったら、適当な理由をつけられて逮捕される。ああ、知ってるよ。なんで必要かもな、こんなの。最悪だろ。俺たちはさ、ハッカーだろ。奴らの裏を書いてやるんだ。ファイアウォールをぶっ壊そう。ブルームの魂胆を皆に知らせる。個人データを利用されて自由が奪われていることを世界に知らせるんだ。くそ。バックドアを設置したから、それを使えばいい。待て、何？バックドアはある。そこから入ればいい。ビンゴ。なあ君、時間分かるかな？待ってくれ。ああ、私が。走るには遅い時間じゃないか。なあ、警察にでも追われてるのか？どうだかな。あんた見覚えがあるな。楽しんで。ほっとけ、クソ野郎。くたばれブルーム、めちゃくちゃ楽しんでやれ。
はい、これ誰の電話？あんたのよ。前のは？海の中に投げたとか、どうかな、覚えてない。私も酔ってた。ハッカースペースに来て。どこ？写真を見て探して。お母さん、起きるとするか。ここは誰の家だ？俺酔っ払ってたか？お祭りみたいにね。着替えたら向かうべき場所を教える。それから作戦には携帯電話がいるよ。来る前にアプリをダウンロードしておいて。ああ、初日から罰ゲームかよ。
tattoo on a line that'll read your mind, and the next is your mind. Gotta get it off. They spray attack my lungs every day with a creeping decay. Gotta get it off. By attacking these things, I hurt my wings and my hand. But first, I gotta get it off. Yeah, I crush internet MCs and rhyme battles. Get your wife.